日本津々浦々あまたある祭りの中から我が町一押しの祭りを紹介するお祭り日本。岡山市の北西部福谷地域は花火の里と呼ばれています。地区内外から大勢が訪れる福谷地域の夏祭り。祭りを支える裏方たちを紹介します。お祭り日本花火の里ファンタジック福谷、お楽しみに。